車のみんな人も通っていっちゃう。ちょっとできない。どう？横浜で見た花火どう？奥さんもどう？あれ見たら綺麗だ。犬がいなければいいだけどね。上の。さあ。なんでだよ。両方そう見える。冗談だよ。できんの？おばさんお金書いてお金。どんと数歳やらされたら。知らん。すべて嘘をさとってて。いやでもハキちゃん面白いしね。なんだよ。どうしようかな、お腹痛いんだよね。じゃあ降りなさい。みーちゃん降りなさい。いいよ。明日も遊んであげなくなんだよ。降りて。よし。よし。